丈夫かい？初めて聞いたくしゃみだったけど。どうしたん？もほもほだね。びっくりしたわ。大丈夫ねむちゃん、鼻治った？大丈夫？もう平気。くしゃみ出ない。初めて聞いたよ、あんなの。鼻がかゆいの？大丈夫？大丈夫？目やにはほら、目やに取ってあげるよ。えい、取ったよ。顔もうないよ、目やに。もう全部取れちゃったよ。溜まったら食べな。